いびきがうるさい変山のはい。いびきを止めたいと思います。これを鼻に突っ込みます。作りますか。2本いいね。それぐらいしないと止まらんもんね。これを鼻に突っ込んで、やつのいびきを止めたいと思います。いきましょう。見えるかな。お前に言うの僕がいびきがうるさい。いびきもう。いびき嫌じゃ。お前に何嫌じゃ。嫌じゃない、いびきがうるさいの。変さんごめんなさい。かわいい、ごめんなさいって。ということで変さんのいびきは阻止しました。じゃあまたおるさになったら今後止めていきたいと思います。以上、サブキュアチャンネルでした。